どうも皆さん、マルチゲームクラン、ホームのコロと申します。ということで、コールオブデューティーモダンオフェア、今回もやっていきたいと思うんですが、見てください。こちらの MP5、派手だね。俺あんま派手な迷彩をつけることはないんだけどね。とか言っときながら、あんなもう、赤とか青とかつけちゃってるんだけど、今回こちらの武器、まあ、前回 M4 で紹介したように、課金をして、ゲットできる。じゃないわ。まあ、課金をして早めにゲットができるんだよね。そう。まあ、バトルバスを購入すれば早めにゲットができて、まあ、普通に無料でこう、解放されていくので、ちょっと時間がもう短縮したっていう感じなんですけど、という今回こちらの MP5 ですね。まあ、ストック、とサイレンサーだね。なかなかこういう、あ、新しく追加されたね。多分この4つくらいだと思ったんだけど、そう、多分、新しい、ちっちゃいこう、グリップだね。こちらと、多分ストックも新しくこう、追加されたのかな。まあ、でもストック、ないのとあんま変わらないような形をしてるもんね。で、まあまあコンテンツ、これも下出てたのかな。アニクイファイブね、まああんま使ったことないんでわかんないけど、このジュビリーのオート、ラウンドマガジンはもともとあったやつですね。多分塗装がされてるやつですね。で、まあサイトにこれと下の方かな、これだね。これもなかなかあんまこのこう切り替えのね、サイトを使うことないので、ちょっとうまく立ち回ることができるかわかりませんが、こちらの MP5 を使って、チームデスマッチやっていきたいと思います。それでは、シナ方へ。はい、どうも皆さん、マルチゲームクラホームのクロはさっき挨拶したということで、こちらの新武器、MP5 の新武器を使って、チースやっていきたいと思います。ここだけって、めっちゃマウスの感度早い。なんで気のせい、このまま。すごいマウスの感度早い。何めっちゃぬるぬるしてる。え？まあ、10ミリの、弾となって。いますが、まあ、レートはやっぱちょっと早いですね。ナイスカバー。ダウン。オッケー。よいしょ。夢中。オッケー。ナイスグレネード。うまいね。ミス変わった。危ねえ、あのロンガン見えん。危ねえ。ちょっと、死ぬ前にこれだけ刺す。いいね、今回ちょっと調子がいいよ。バスに入れない一人。下から上がってくるね、これ。オッケー。ちょ、これさ、これやっぱ直ってないね。あー、マジ、これさ、よくないと思うよ。マジで今の絶対良くないと思う。せっかく連キルできたのに今のでちょっと切られるのすごい。ああ、待って、左にも、あ、右にも寄った一人。しかも気持ち感度高い。もう見えねえ。ああ、そこか。草むらで見えなかった。これでも1位だね。おー、リスキルー、すっげー近くに負けじゃん。ナイスゲーム、でかい。
頼むね。マジで。おお。ナイスかナイスかナイスか。いやかましの金それ。いやでもかましほしい。どっちやねんって話。なるべくちょっと一本目の動画を上げたいもんね。これを上げ。上げたいんだけど、いけるかな。来るの今のは遅いよお前。ここにいる。いないね。逃がした今。負けたいのあー、サインだ、やばいやばい。敵がカフェにいる。カフェにいるね。オーケー、ナイスよ。一個だけ言っていい？めちゃめちゃ強いんだよ。ああ、いやそれ当ててくるのお前うまいわ。味方うまい、味方も敵もうまい。ランクリセットが来て間にやっぱうまい人ばっかだね。当てられんマジで。前半戦あんだけ結構良かったのに後半ちょっと悪くなってきてるね。このハイブリッドも嫌なんだよな正直。かといってハイブリッドのせいにしてはいけない。いないね。いないね。オッケー。いないね。リス変わってはない。思うけどな。待って、あと1キルじゃん。うそうまいね、味方さん。マジで。いやー、今回はちょっと仕方ねえ。まあ、一本目を、俺はあげるとちょっと今決めてたので、とりあえずこの動画あげると思います。まあ、3位だったよね。まあ、もう上々じゃないです。あれに早くなれないとね、上下のサイトに合わせないといけないですね。ご視聴ありがとうございました。それではまた次回も、お楽しみ。バイバイ。ご視聴ありがとうございました。今回の動画良かったよっていう人はグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いいたします。ツイッターの方もやっておりますので、そちらの方もよろしければフォローよろしくお願いいたします。下の概要欄に貼ってあります。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。